これこの間実家に帰った時の話なんですけど、はい、自分ブログやってるんで、でそのブログをチェックしようと思って、親父のパソコンのとこに行って、でパソコンにスイッチ入れてこう やるんですけど、なかなか重くて全然立ち上がらないんですよ、はあ、でやっと立ち上がったと思っても次に行ったらもうずっと鳴り寄るんですよ、全然こう重いんで、何やろうなと思ってお父さんって呼んだんですよ、でお父さん来て、これめっちゃ遅いやん、どうなってんのって言ったら、いやお父さんな、エロいとこを進みすぎて、もうウイルスが50ぐらい入ってて、もう病気になってえらいことになってる。で、お父さんも、もう開けて、もうウイルスおかしなってるから、もうできないんですって。なんだあれ。結構経ちましたね、これ。結構経ったね。トミーズ、はい、トミーズとうちは同期なんですよ。はい、年は若干向こうが上で、はい、でもまあ何でしょう、新人の頃ですから、ちょっとこういろいろラジオとかで言うこともあるじゃないですか。はい、でトミーズのことちょっとこう言ってた笑いに。はい、ちょっとこう言うてた時があって、はいはいはい、それがもうマサの耳に入って、でもマサはあれボクシングの新人王まで取ったやつですから、それが俺梅田花月のとこでね、出番あるから行かなしゃあないやん、でどうもマサが怒ってるみたいな感じのことはチラッと聞いてたの、でまあ同期やしね、別にそんな言われる筋合いもないわって思ってたんですよ。ほんな梅田花月、当時梅田花月のその袖でね、こう行ったらもうでっ深い姿見鏡があるんですよ、そこでまさかこうシャドーボクシング、うわうわで「おいっす」って言って、はい、ほな「お前あれやな、俺のことを結構おちょこちょ言うてるらしいな」って言われたから、もうとりあえずすぐ返す姿なんで、はい、言うてへんよ。いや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 、いやそしたらお前と俺がもし喧嘩したら、もう大人ともう赤ちゃんやからなって、はい、こうやりながら言うんですから、もうすぐ僕また返す方で分かってる。あ、怖い。どういうことですか。いやいや、何言ったの。ほんで最後気ぃつけよって言うから、ごめん。その後のネタもあんま覚えてない。もう10年以上前の話なんですけど、携帯電話が鳴って、見たことない番号やったんです。でバーって取って、はいって言ったら、次郎さん誕生日おめでとう、パンパパンパン、次郎次郎って聞こえるんです。どえらい間違い方。ほんで、次郎さん待ってるよって、誕生日おめでとうなって言うんですよ。で、いや、もう、もしもしって、僕違いますけど、でも、次郎次郎がうるさすぎて、もうずーっと、すいません、もしもし、僕違いますけど、もしもしって言ったら、ちょっと待って待って待って、みたいな。あ、次郎さんじゃない、あ、違います。はい、すいません。あ、ごめんなさい、あ、はい、大丈夫です。で、切ったんですよ。んなら、10秒もせんうちにまた同じ番号がかかってくるんですよ、はい、嘘やろってなって、でパッて取って、パッて耳当てた瞬間、次郎さん誕生日おめでとう、パンパパンパン、次郎次郎、こんなおっちょこちょいなんて存在すんねや思って、見るやろと普通。もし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 、次郎ちょっと待って、もうさっきと同じくだりやんってなって、もうもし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 、ちょっと待って、次郎次郎さんじゃないって言うから、あ、違います、で、一回確認してからやった方がいいんじゃないですかと、 あんまりね、急にそんなテンション上げられても次郎さんも困るやろしみたいなこと言うて、ほんでもう切ったんです。ほんなら30秒ぐらいで
またかかってきた。もうないやろと、もうないやろと。ほんでもしあったとしてもこれはもう切れたろう思って、ほんでまたなったからピッと取ってはい言うたら、次郎さん誕生日おめでとう来たんですよ。ほんでこれは言うたろうかな思ったんですけど、2回クラッカー鳴らしたから切れたんでしょうね。全員拍手に変わってたんです。そこ割れてもて注意できませんでした。びっくりした、間違いで。あの僕の地元にですね、伝説のヤンキー長嶋さんっていう人がいまして、この人がもうめちゃめちゃ悪で、もう某漫画のそのヤンキー漫画のそのモデルになった、ほんまにかなりの、はい、高校の番長だったんですね。で僕その長嶋さんとすごい仲良くさせてもらってて、それは僕はもう家がすごい近所なんで、中学校時代とかも毎日のようにこう送り迎えしてたんですよ。でもちょっと長嶋さんちょっとちょっとおかしい人で、もうむちゃくちゃなんで、その今日はちょっと犬を学校に連れて行きたいんだけども、ちょっといいかなみたいな感じで、で僕らも怖いんで、あ全然いいっすよっつって、長嶋さん自分の犬を学校に連れてって、その校庭をずっとこの 400m のトラックを散歩させてるだけとか、授業も出ないで、ちょっとなんだかよく分かんない人なんですよ。で僕サッカー部が一緒で、で長嶋さんめちゃめちゃサッカーうまいんですけど、ルールを全く知らないんで、ピーって試合始まった瞬間に相手ゴールキーパーの前行っちゃうんですよ。でパス出せパス出せ言うんですけど、オフサイズなんでもう絶対出さないんですよ。はい、けど出せよ、なんだよこの野郎みたいなの聞いてるんですけど、僕らも出せなくて、でも唯一長嶋さんがコーナーキックがあるって、その時だけチャンスなんですよ、長嶋さん。オフサイドにならないんで。で、バーンって上がった時に、長嶋さんがオーバーヘッドで入れたんですよね。で、その時にもうテンション上がって、みんなで、うわ、長嶋さん、長嶋さんってみんなになって、そしたらもう長嶋さんのテンション上がっちゃって、当時やってたカズダンスですか。それをずーっとこうやって踊ってたんですよ。で、まだピーってやって、もう次のホイッスル始まって、試合やってるんですけど、長嶋さんずーっと踊ってるんですよ。で、5分ぐらいもうずーっと踊ってて、そしたら先生がもういい加減切れて、お長嶋って交代だよっつって。で僕と交代だったんですよ。でこう僕が出る時に長嶋さんが、お前も試合入ったら、ちょっとカズダンスを踊れって指令が来ました。で僕もちょっと怖いんでやっぱ断れないんで、僕も入った瞬間にずっとカズダンスを踊ってたんですよ。そしたらもうすぐ1分ぐらいで交代させられたんですよ、僕も。で長嶋さんに、すいませんちょっと交代させられちゃいましたっつって、で長嶋さんが、お前さなんで交代させられたか分かるって言われて、それはもう入って瞬間にカズダンスしたらもう絶対それはダメだよ、けど長嶋さんはお前のカズダンス下手すぎんだよっつって、ちょっとカズダンスそこで踊れっつって、で僕ベンチの横で一人でずっと試合見てたからカズダンス。そしたら長嶋さんが、お前ちょっと目障りだお前よっつって、お前もうちょっと相手ゴールキーパーの後ろでやってこいっつって、ではいっつって相手後ろのゴールキーパーのとこ行って、ずっと僕カズダンスやってたら、ピーって音が聞こえて、主審が僕のとこ来てイエローカード出したつまりね、初の出されたんです。僕試合出てたのにイエローカードグランドないじゃないもん、ね、そうです、はい、長嶋さん、伝説の長嶋さん、怖いわ。僕が幼稚園の時の話なんですけど、僕お姉ちゃんと2個違いなんですね。2個上にお姉ちゃんなんですね。で、いとこにキミちゃんっていうお姉ちゃんと同級生の2個上のいとこがいるんですね。ほんでお姉ちゃんと僕とお母さんでキミちゃんとか遊びに行こうって遊びに行ったんですよ。ほんでなんかお母さん同士はまあ喋ってますよ。ほんで子供でほな遊ぼうか言うて、ほなかくれんぼしようかってなったんですよ。でじゃんけんほー言うて僕が負けて、でお姉ちゃんとキミちゃんが隠れるわ言うて目つぶって僕100ぐらい数えてたんですよ。でもういいかい言うて、もういいよもうなかったんですよ。でもういいかい言うて、行くで言うてこう探したんですよ、家の中ね、キミちゃんの家の中をずっと。でもどこにもいなかったんですよ。でいい日になと思ってて、奥の部屋をこう開けたら真っ暗やったんですよ。でこうカーテンが閉まってたんですけど、カーテンがちょっとモコってなってたんですよ。で、あっこ隠れてんなと思って、そこのカーテンファッて開けたら、お姉ちゃんがパンツずらしてこういう状態になってたんですよ。で、あれ？と思って何してんの？って言ったら、お尻の検査やでって言ったんですよ、お姉ちゃんで、キミちゃんが見てるんですよ、先生になって、で、お尻の検査やでって、隠れんぼちゃうのお尻の検査、お尻の検査やで
大好きも見てもらうって言われたんですよ。でなんか分かんないですけど僕も見てもらうってなってなんかそのなんか変な空気やったんですよ。それになんかこう僕も変な気持ちになって見てもらうって言ってでどうしようかな初めてやしと思ったほんなら下からお母さんが大輔リエコ君ちゃんおやつの時間やでって言われたんですよ、うん、でもう僕診察受けるギリギリやったんですけど、うん、ちょっとお預け食らって、うん、ほな後から見ますで君ちゃんに言われて後からすいませんって言ってほんでおやつ行ったらこんな種なしぶどうやったんですよ、うん、いや種なしぶどうやと思って食べてたんですけど、うん、もう僕はそんなぶどうよりも、うん、早お尻の検査してほしかったんですよ、うん、なんか変な気持ちでいやしてほしいなんかふわふわなんかふがふがなってでもうで横に君ちゃんがそのねあの種なしぶどう食べてんやけどもう僕はもう早食べてほしいし、うん、で僕だけもあのコーンみたいにバババババ食べてもう早行こうと あの食べ方あるな行こうってのまだなんかみんなで仲良し喋ってて、うんうんうん、ほんでもう我慢できんようになって君ちゃんにすいません早くお尻の検査してください敬語なほら先生わかりましたわかりました先生でまあずっと食べててでまあ食べ終わってほなもうごちそうさま言ってでもうお姉ちゃんとその君ちゃんの顔見たらもう行こうみたいなほなまたかくれんぼしょ言うてでもう僕はバーって隠れたのカーテンの中がシッと入ってたんですよ。ほんなら君ちゃんが来てじゃあお尻の検査しましょうって言って「はいお願いします」って言ってほんでこうずらしてこうしてたんですよ、ね、こう君ちゃんのここにこうするんですよお尻を。ほんならグッ開けられてグッ開けられてあっっていうなんかなんかもう分かなんか何ですかね気持ちいいですよ気持ちいいというかなんか変な気持ちになるんですよっていうほんでずっとこう何回もこうグイッグイッ初めはそのだいぶ外側を開けられるんですけど後半なんて言ったらだいぶ内をグッて聞いてでグッてやられてうわってふかってなったらお薬塗っときましょうって言われてなんか僕なんか分かんないでしょ僕はこうあ何やろって思ってたら冷たいもんがペトってお尻の穴にペトってついたんですよついたんであっと思ったらパンツ上げてくださいって言われたんですよでパンツ上げたんですよで治療終わりですって言ってあ終わったお尻の検査ってこんな感じなんやと思ってほらお母さんが「帰るで」ってなったんですよしばらくしてからですよほんで帰ろう思ってで車の後ろにお姉ちゃんと僕乗っててお母さん運転席でねほんであの君ちゃんと君ちゃんのおばちゃんがこうあのバイバイって言うてくれるんですけど僕はなんかまだホガホガしてて君ちゃんの顔見てまたお尻の検査してくださいみたいなそれ声に出してないと思うだから君ちゃんも伝わんのけそれ伝わったんですよ。ほんでバーって家帰ってほんで僕忘れてたんですよそのお尻の検査のこともまたお姉ちゃんと子供やからほらもうええ時間やからお風呂入ってきなさいってお母さんに言われてお風呂お姉ちゃんと入ってたんですよ、うん、ほんで入ろうと思ってパンツずらしたらなんかで落ちたんですよパタパタってほんであれと思って見たらあの種なしぶどうの皮やったんですよほんならお姉ちゃんがあお薬種なしぶどうの皮やったよねって言うたっていうちゃかましは何ちゃかましいわ何やってたんやその話にその手帳いるか何て書いてんの何やねんいやすいませんなんかどうしても言いたくてちゃんの話なんですけど、しげるちゃん、はい、僕が吉本入ってもう結構借金まみれとかになって、うん、もうどうも身動き取れない時に、うん、福岡の博多駅っていう結構大きな駅のところで寝泊まりすることになって、うん、その時にしげるちゃんっていう人に結構お世話になってて、うん、そのここは岩本さんの方やからとか、うん、ここのリーダーはあっこにおるから挨拶しとけよとか、うん、わしげるちゃんめっちゃしかもともと社長だったんですって本当かどうか知らないですけどでものすごい熱いことも言ってくれるしげるちゃんで、で1週間ぐらいお世話になったんですけど、
1週間後になったらなんか冷たくなったんです僕に、うん、でしげりたん、はあ、お前は可能性の塊やと、うん、出ていけ飛び立てと、うん、こんなとこおるんだ、うん、あそれで僕もうやめようと思って、うん、でそれからもう劇場も近いんでたびたび通るたびに挨拶に行ってて、うん、でそれから1ヶ月ぐらい経って、うん、しげるちゃんがなんか段ボールから警察官にこう引きずり出されてるんですよ、うん、あしげるちゃんと思って、でなんかコンビニの店員みたいな人もいて、どうしたんすかみたいな言ったら、なんかチューイングガムを万引きしたと、うん、しげるちゃん、はい、で僕はまさか何かの間違いやと思って、うん、しげるちゃんに何したなんでこんなことしたみたいな言ったら、しげるちゃんがエリクソン魔が差したって言ったんですあ、大丈夫です。僕、普段ドラマとかあんまり出ないんだけど、はい、ドラマのオファーが来た時の話なんだけれども、はい、たまたまベッドシーンがあるっていう、そんで、現場行ったんですけど、ほんで女優さんがいて、出川さんちょっとベッドシーンだから、ちょっと脱いでくれって言ったら、裸になって前張りも、貼られて前張りも貼ってくれとか言って、えそんな本格的なやつなんですかとかなんとか言ったら、女優さんも下着になって本当にあのベッドの中に入って上に毛布かけて、じゃあ出川さんお願いしますとかなんとか言って、この辺とかチューしたら、本当綺麗な人なんだけど、チューとかすると女優さんがあーあーとか言ってくれるんです。それはベッドシーンなんだけど、で俺あやばいと思って反応してしまうじゃない、正直ぶっちゃけた話、監督がカットカットカットって、出川さん何やってんの、恥ずかしがんないでもっと押し付けて、いやいやでも恥ずかしいし、俺のカチンコチンはもうかもしカチンコチンしてたらすぐバレるぐらいのカチンコチンだから、あの女優さんにちょっと意味が前張りだけやからって、前張りだけじゃなくてカチンコチンの具合がすごいから、あ出川さんが、そうそうそう、あでもその前に一番最初にその女優さんに僕なんかが相手でごめんねって言っちゃった、はいはいはい、ほんだらすごいいい子で、うん、あ全然出川さんだけど全然大丈夫ですから、うん、もう思いっきり来てくださいっていう、それが思い出して、もうこれはしょうがないなと思って、俺のカチンコチンをすごいカチンコチンしてたら、はい、もうすごい なってほんで一生懸命動かしたら監督が OK 出て、はい、OK ですとかなんとかって、出川さんよかったよとかなんとかって、うん、マジですかとかって女の子に言って、いや本当ごめんね、俺なんか会えたら気持ち悪かったでしょとかなんとかって、女の子が、いや全然大丈夫です、もう気にしないでください出川さんとかなんとか、わなんてこの子いい子なのかなって、パッて胸元見たら胸元がジンマシンだらけだそんなにそんなに俺が嫌だったのかと、だから口では言ってもやっぱ体は正直なんだいい子でしたけどね、すごいね。これ本当マジな話なんですけど、去年の今ぐらいかな、まあまずちょっと浜田さんの話になりますが、まあまあなんでしょう、ちょっと付き合いあったり、はい、また番組一緒にした人ならもうお気づきかと思いますが、尋常じゃないぐらい平国じゃないですか。すごいですね。まあこかれますね。あれなんでしょう、年間何発超えてますか。どんなもんですか。その神宮の花火大会超えてる。すごいでしょ、本当にすごいですよね。僕あいつ肛門7個節っていう。もうすごいんですよ、もう番組中生放送やろうが何やろうが、人のこのトークの落ち万枚ぐらいでもこくんですから、もうこきたいと思ったらこくんです。でもまあ10発に1発ぐらいはなかなかの臭いのが、あと100発に1回がこれがもうすごいのが来るじゃないですか。で1回去年の今頃、それでなくても今まで嗅いだこともないぐらい臭い屁を嗅がされて、お前何やと、体おかしいんちゃうか、ね、1回本当にうんこ出て殺されたみたいな。ほんまですよ、ちょうどその臭いをこかれたぐらいの時間の時のまま時計が止まってた。
僕もう話ないです。話術やから。話術。話術。あ、なるほど。まだ滑らない。なるほど。話術。あの滑らない話に出てもうないですっていうネタ。吉本新喜劇入らせていただいておりまして、まあ、あの新喜劇の中で東京所属になるということはちょっと今までなかったんですよね、なるのやったらやめなあかんと、でまあこんなことをさせていただいてまして、まあこの いろいろ非難もありながら、もうちょい大阪の新喜劇出なあかんとか、まあ、そんなもありながらまあやってるんですけど、一之助兄さんという先輩がいてまして、よくもう可愛がっていただくんです。もう若い時はお世話になってまして、ほんでまあ飲んでたとかしても、お前は頑張ってるなと、頑張れよとよく言ってくださるんですよね。で、あ、ありがとうございますみたいな、お前はもう東京のテレビいっぱい出てな、頑張れ頑張れ思ってんねん、お前も頑張れよ、ありがとうございます。でももうね、あのみんなであの今より衛生活しましょうと、新喜劇をブームにみんなで盛り上がりましょう、みんな金持ちになりましょうみたいな言うたら、いやもうな、若いお前ら だけでええねや、わしらみたいなおっさんはもう60も超えて、俺らもええそんな、いや何言ってんすか、もうね、何やったらアメリカで新喜劇やるとかそれぐらいのことやりましょうよ、いやもうそれはお前らでやったや、お前もう頑張ってる、お前がどんどん引っ張っていけ、俺はもうそんな別に売れたりとか別にないしな、何言ってんすか一之輔兄さんみたいな、一之輔兄さん行きましょうよみたいな、いやいやもう俺はええねや、もうそんなもう売れたりとかそんなないしやな、ここからもう死んでいくだけや、お前らもう頑張れみたいな、いやそうですか、まあまあでもね、本当に皆さんが築き上げた新喜劇をなんとか次の世代にもみたいな、そうやな言うてくれたんです。で僕はある時自分の座長の新喜劇やってる時に、一之輔兄さんって、まあそうは言いながら今だけこんなん言うたらすごいかっこいい人みたいな思いますけど、まあ、ハゲてて、いい加減なんですよ。出たあかんとこでパッて出たりとかするんですよ、平気 で。セリフもバンバン覚えてへんくて、火曜日初日で、ラグビーは月曜日なんですけど、日曜日までセリフ入ってないとかザラなんですよね。でも愛されるキャラやから、全然もう柔らかい感じの人なんです。でも本当にどの週も出てるから本当に大変なんですけど、いつもまあ陽気な感じでやられてますね。ほんである時、それまでも、おい、ほんま、川端もええかにせよ、お前みたいなセリフがあったりとか、お前らもう喧嘩すんなとかいう感じで軽くやってるのに、ある時、おい川端、何をそんなことしてんねや、そんなすんなとかいうセリフに変わってて、ちょっと間が伸びてるのよ、で、おいお前ら喧嘩すんないうところも、おいお前ら喧嘩はするなみたいな、あれみたいな、今日なんか間悪いなみたいな、というかすごいセリフしっかり言ってんな、真面目になったんかなと思って、僕一回吐けるとこがあったんですよ、パッて吐けた袖のところで風間守屋さん見てたんですよ。めちゃめちゃ売れたんやん。めっちゃカッコつけてるやん。たっぷり意識してる。風間守屋を見てるから見て、芝居の経路変わってもらった。あわよくば映画ドラマに出ようとしてるやん。新喜劇がそんな力入った芝居いらないぞ、ポンポンポンワーポンポンポンワーのに、テンポ崩れて、おいお前ら喧嘩はするんですよ、おかしいよ。さっきの舞台の受けへんようになってるやん。ほんで履ける時もこんな感じで履けてたのに、こんな感じで履けてる、売れようとしてるやん、キモ思て。欲同士ベテランの話で、ね、引っ張られてもだよね、まあ、お世話になってます、まあ、偉大な方がね見てるとやっぱ力入るさ、引っ張られてかわいいさ。最近よく乗ることが増えたんですけど、あの横にね、あの座る人によってこう旅が快適かどうかっていうのが本当にありまして、でも鬱陶しい人とかはもうまず僕嫌いなのはガツンって座るやつ嫌いなんです。寝ててもゴツンってなるのがもう腹立ったりとか、あと弁当を食べてはんの見ててもこの人と合わんなって横目で見ながらね、もうなんかあのパッと開けてもうエビフライとかハンバーグとかいっぱい入ってるのに、初めなんかトマトから食うやつおるんですよ。絶対俺と会えへんわ思って、順序おかしいやろと。ほんでわー食べて、めっちゃ時間かけて食べてね、でほっと見てごちそうさまでしたみたいなのやって、なんかエビフライまんま残ってるんですよ。絶対友達になれへんわ思って、で おい閉めてね、舌の中入れるんですよ。考えられないんですよ、僕なんかエビフライから行くタイプやのに、エビフライ残し舌入れるって、俺下に犬でもこう出んのかなと思って見たりとかする時があるんですよ。横におる人って本当に重要やなと思って、この前朝早い時にもう寝てたんです、もうあの僕あの新幹線で窓側で、ほんだね案の定寝てたらゴチンって座ってきやったんです。うっとうしいな思って、でチラッと見たらおっさんなんです。で一人で喋ってるんですよ、もう「ああ眠たいわー眠たいわー」言うて、アイスクリーム食べたいわー言うて、アイスクリーム売ってんのかなみたいな。でまあ今午前中ぐらいやったんで、まあアイスクリームをね売りに来やったんです。で僕はもう目つぶってるから声しか聞こえないんですよ。でね、アイスクリームは一回お姉ちゃんっていうのがもうずっと聞こえるんですよ。うるさいな。あ、かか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 。
あ、どうも、一個ちょうだい、うん、俺アイスクリーン好きやねん、うん、うるさいなあれ、あの、すいません、あのバニラと抹茶がありますけど、うん、バニちゃんって回せってわけわからないうるさいわー、もうでも、で、あのバニラか抹茶なんですけど、あ、バニラね、260円になりますって言って、高ーって言うんですよ、うん、うっといわー、うん、そんなすんの、はい、ええー、わーって言ったんですよ、うん、そんだけ楽しみにしてたの、アイスクリーム、ええー、わー言ってたんでね、で、アイスクリームのお姉さんの声が遠のいていくんですよ、アイスクリーム、アイスクリームは、アイスクリームは、もうね、もったいのに、ほんでずっと横で、うわー、高ー言って200円やったのに、こう、200円やったらこうたのに、うわ、めっちゃ高いわ、もうって、もうずっと言うてるから、うん、もうちょっと睨んだろうかな、うん、もうマジで、ちょ、うるさいねって、切れたろうかな、思って、うん、もうって言うから、もう目開けてパッて見たら、おっさん100円玉に目にのして寝てたんちょっと笑ってもって、注意的にもう用意してやったからきっちりお前200円しか持ってないんだアイスクリームダイヤびっくりしました僕の今のマネージャーがですね、あの言葉遣いというか言葉のチョイスがちょっとおしゃれすぎて、うん、ちょっとイラッときちゃうとこあるんですよ。ただまあこの世界なんてあのスケジュールが入る、うん、でなくなるなんかまあこれしょっちゅうあることなんですけど、急にちょっと美味しい仕事入った、うん、ね、これちょっと美味しかった仕事なくなったみたいな、うん、例えばこういう時もスケジュール帳パー持ってきて、うん、小葉さん、いい知らせと悪い知らせどっち聞きたいみたいな言うんですよ。悪意があるわけでもなし、僕も実害を食らうわけでもなし、まあ、別に怒ることもなかったんですけど、まああのちょっとした事件が起こりまして、まあ、ある番組にゲストで僕が呼んでいただいたんですよ。でその仕事はそのマネージャーにとって僕にとって相当大事な仕事やと意気込んでたみたいなんですね。この仕事うまくいくかいかんかでこの剣道小林というタレントの今後変わるって呼んでたみたいなんです。僕はそれ知らされてないんです、はい、だから普通にゲストで行かせていただいて、ほんでまあそんなね、まあそんな無茶苦茶意気込むわけいつも通りじゃないですか。まあやって。で、まあ幸い皆さん結構笑っていただいたんですよ、はい。で、まあ満足感持って楽屋に戻ったらですね、うん、ガチャったけど、いつもお疲れしたっていうマネージャーがもう何も言わないんですよ。うん、ちょっとね、もうこんな、うん、あれみたいな。おい、お疲れみたいな、うん。あの、今だから言いますけど、小葉さんね、うん、僕はこの仕事を小葉さんの今後のね、試金石と捉えてたんですよ、うんうんうん、これ言わなかったんですけど僕はこの仕事で小葉さんに100点満点取ってほしかった、うんうん、でも残念です、うんうん、今日の点数発表します何ですかこれ面倒くさいな。でも残念です、うん、今日の点数発表します、うん、120点ですっていうから10年ぐらい前にあのライブが終わって若手の芸人でみんなで打ち上げをしようってことになったんですよ、うん、でその時にあのおさらさんが来て今モンキッキーさん、モンキッキーさんが女と来たんですよ、うん、おお可愛い子だなと思って、うん、彼女かなと思って、でもちょっと顔でかいなとかっていろいろ思ってたんですよ、うん、顔でかい女だなと思って、うん、そしたらまだテレビに出る前の春の愛ちゃんなんですよ、あの、うん、あややのモノマネする今日もキャプテンに来た、まだ芸能界に入る前の、ここで大阪から東京に出てきたと、でニューハーフの店で働くためにと、うわもう女にしか見えないと、でもやっぱ顔がちょっとでかいんですよ、ちょっと顔でかいよねって言ってて、そしたらこれは女にしか見えないから後輩をドッキリにかけようってことで、来てないのがアップダウンだけだったんですよ。アップダウンってコンビいるじゃないですか。でそれのボケの竹森って子がもう北海道から出てきてまだ半年ぐらいで、もう純粋な子なんですよ、うん、もう騙すにはもってこいだということで、もうなんとか竹森ってことをファンで言い寄って付き合うっていう方向に持っていくようにしようということで、竹森が来たら、いや実はねこの愛ちゃんっていう子がすごくファンだからちょっと一緒に飲んであげてって言って、おー全然いいですよって言ったら、超かっこいい竹森君、超かっこいいって言ったら、もう竹森もなんか鼻の下伸び出して、うまいっすかみたいななって乾杯みたいになってもう飲んで、順やしね、1時間ぐらい泳がしたんですよ、うん、そしたら結構酔っ払ってきて、でも本当に付き合いたいんだけどって言ったら、
彼氏とかいないですか？って、うん、ね、付き合いたいって言って、ダメ？って、いや、僕も彼女いないから断る理由はないですけど。来たと思って、よしと思って、じゃあ付き合うでえ？って言ったら、いや、まあ、はいって言った瞬間に、このままで終わるのもったいないなと思ったから、うん、すぐ愛ちゃんを呼んで、チッチッって呼んで、って打ち合わせして。でそれでまた愛ちゃんを戻した後に竹森を呼んだんですよ。竹森ちょっとっつってで来て、どう愛さんとっつって急にさん付けにしたんですよ。僕はいや、なんか付き合う方向になっちゃいましてみたいな、もう超喜んでるんですよ顔が。もう本当あんな可愛い子いいんすかね僕、とかって言ってて、それまずいなっつって、いや、あの人浜田さんのこれなんだで僕も全然吉本だってまだ2年目ぐらいで浜田さんと会ったこともないからものすごい名前を乱用したんですけど浜田さんのこれなんだ、うん、やばいやばいって、うん、いや一応今仕事中だからその間ちょっと面倒見立ってくれって言われてるから、うん、俺も今こうやって面倒見てたけど、うん、付き合うはまずいよっつって、うん、マジですかって急に竹森青ざめ出してで戻って、うわもう竹森もううちの竹森やとかって言ったら、いやすいません付き合えないですなんでなんなんでなんいや、あの彼氏いるんですよね浜ちゃん聞いたんそうやうち浜ちゃんの女やただもう別れたいねん今っつって、もうあの人疲れんねんっつって、だからもうあんたと出会った、もうあんたと付き合いたい、それでええやんっつって、そうや、もう今電話しよう浜ちゃんに電話しようって言うから、もうやめてくださいお願いします、やめてください、やめてくださいって言われて、なんでなんもうしっかりしいやってええやんっつって、もう無理ですよ、あ僕付き合えないっつって、あんた付き合うって言ったやん、付き合うって言ったってことは浜田の女に手出したのと一緒やでお願いしますって瞬間に、いきなり竹森がもう酒の力もあるし、浜田さんの名前がでかすぎて泣き出したんですよお願いしますやめてくださいやめてくださいなんで泣くんええやんええやん、もうかけるでかけるでやって、芸能界痛いんです痛いんです、芸能界いなくなってもええやん、浜田の女が手に入るんやでお願いしますもう一回やってくださいやめてください、でも何やねんあんた、どうぞ欲しいやあんたのもんやあんたのもんや、出て手取っていきなりパーンって胸触らしたんですよ、もみんやもうあんたのおっぱいやもみんや竹森もやめてください、浜田さんの女性の胸は触れないですってもみんやあんたもみんやって、もう全然もみんやあんたのもんやって、もうやめてくださいって、もうずっと男のおっぱいをもみながら泣いてる男、やめてくださいやめてくださいってから、もうあまりにもかわいそうだから、竹森実はドッキリだよってみんなダガーって受けたんですよ、うわ騙された騙されたって言ったら、竹森も放心状態で、いや意味が分かんないですだからドッキリなんだよって、この子男なんだよ実はつって、どうも男でーすつって、マジっすかドッキリなんすか、うわ怖かったつって、うわよかったごめんなごめんなって言った瞬間に、ってことは浜田さんってそっちの趣味があるんですか、もうこんがらがってるんですよ、パニック状態もこんがらがってる、あれですよね、まあここにおる皆さんなんとなく経験あると思うんですけど、まあたまにこう休みできたら、どうしてもちょっとこう仲のいい後輩芸人をこう誘っちゃうじゃないですか、でまあご飯行くにしたらやっぱ後輩芸人とか飲みに行くにしてもそうなるんですけど、まあこれ悲しいかな、その悲しいっていうのかな、後輩芸人もだんだんこう仕事が忙しくなってこうやっぱ売れていくんですよね、これは嬉しいことなんですけど、ちょっとやっぱこう寂しさもあって、もうジュニアとかも大好きなんてまさにもうそうで、あもうなんかそんな寂しい思いは正直やっぱあんまりしたくないなっていう思いがちょっと あるじゃないですか、でもそう考えると、あやっぱあんまり忙しくなるやつじゃない、そんなにこう売れる見込みのないやつと遊んどったらええんかなっていうことで、最近三股又三郎と大ベテランじゃないですか、いやですだから僕もあんまこう言いたくないんですよ、テレビでなんか仲良くしてるってあんまりこう三股と僕がね遊んでるっていうと、なんか松本さんちょっとセンス枯れたんかなとかあんま言いたくないんですよ、だからもう三股にも2人で歩いてる時に業界の人来たらすぐ離れるそうそう、愛人じゃねえかそれじゃあって、また全然面白くない感
感じでね来られて、でまあそんな面白くない三股とのちょっと前の話なんですけど、まあちょっとまあやっぱ休みで、でまあちょっと映画でも行くか三股、はい、でまあ映画行った後飯も食うし酒もちょっと飲むからもう車じゃなくてタクシーにしようか、ね、あの迎えに来てくれって言って三股がタクシーで僕の家まで来て、はい、おはようございますみたいなんで僕休みですからね、もう気軽な感じでああイエスって乗って、はい、で運転手さんどこどこまで行ってくださいって、車がまあタクシー走り出しますよね。1、2分ぐらいが経ったぐらいですよね、まだ1、2分しか経ってないんですけど、はい、あのねって言って僕ラーメン好きじゃないですかって始まったんですよ。いやまだ知らんし、ね、めんどくさいけど、ああそうなんかなって言うと最近美味しいラーメン屋見つけましたねってブチって言うんですよ。これはその店長があの長渕剛ファンの店長で、あのだから長渕のブチとってブチっていうラーメン屋さんなんですけど、ここ僕この間一人で行ったんですよ。ですごくあのお腹が空いてまして、で大盛りのつけ麺を頼んだんです。でまあ大盛りなんで、で麺も太麺だから多分すごく時間が思ったよりかかったんです。で僕もすごいお腹が減ってたんで遅えなとは思ってたんですけど、そこはそこそのブチっていうラーメン屋だけあって、店内にはずっと長渕剛の歌が流れてる。で僕長渕剛嫌いじゃないんでそれはそれで、ああ懐かしいなとか、こんな歌もあるのかなってお腹減りながらも聞いてたんですよ。そしたら海の向こうの飢えた子供たちの歌が流れてきた時に、はいお待ちってそのつけ麺が来て、食えねえよってね。そうね、僕はタクシー乗っててね、三股とお前誰で試してんの。しんどいわ休みの日にこのクオリティで、なんか飯食いに行って飲んでって言うならいいでしょ、まだあって 1,2 分お前も同業者なら分かるやろ。これまあ言わばもう説教ですよね、もう言わばこれ俺とお前が手品師やったとしてですよ、タクシー乗ってドヤ顔で鳩出されたらきついよ。どうですかみたいな、まあ言わば俺は空手ができたとして黒帯の俺にね負けまへんでみたいな感じで瓦2枚割られてもきついと勘弁してくれっていう、ましてやその俺ももう2人っきりならね、もう別にあはははで済ませられるけど、すいません運転手さん、運転手さんも聞いてはると松本さん普段ゆるゆるやな思われんのも嫌やし、ですいません運転手さん本当どうでした今の話、今の僕かいつまんで言いましたからね、本当の見方もっと長くてもっと無駄が多くて何回も噛んでますからね、どうですか今の話運転手さんって言ったら、もう運転手さんハンドル握ったまま顔真っ赤っかになって、もう思ってた通りやったんでしょうね、なんか運転手さんにも申し訳なくなって、で見方見たら見方もなぜか顔真っ赤っかそれ見てたら俺もなんか顔真っ赤っかになって、目的地着くまでそっから誰一人喋らず、カーナビだけがなんか合流ですとか言われて、本当に嫌な男の話ですよ。僕春日と中学1年から一緒なんですけど、高校1年生の時にあの春日の家に泊まりに行ったんですよ、うん、で春日の家すごい立派で、一つの土地に春日の家族とおじいちゃんおばあちゃんが住んでる、家があるんですよね、離れみたいになってる、そうなんですよ、で間がこう庭で竹がこう生えてたりするような感じで、で泊まりに行って夜中1時頃もう寝ようかって言って、で電気消して僕横になってて、でここが窓あって、で庭見てたらなんかこうボーってこう赤い光みたいのが出てきて移動したり消えたりするんですよ、で春日に「おい」っつって、なんか光が
着いたり移動したりしてるぞって、あ本当だっつって、こんなことあんのっつったら、いや初めて見たっつって、うん、えなんだろうね、なんか火の玉的なことなのかなみたいな、いやわかんないっつって、ちょっと見に行ってみようっつって、で家出て竹をかき分けて住んでったら、あの春日のばあちゃんがしゃがんでタバコ吸ってたんです。隠れて家族誰も知らなかったもうびっくりした、タバコ吸うてることを知らなかった、タバコ吸ってんだもん、はい、それショックやな、ショックでしたね。ちょっとマッサージ屋さんの話なんですけど、結構一時期ちょっとマッサージに生意気ながらこうハマってた時期がありまして、で僕は毎回まあいろんなところに行ってこういろんなマッサージを楽しもうということで違うお店に行ってたんですけど、大体マッサージ店って行ったらこう自分のパンツ以外を全部脱いで、でお店にある T シャツとズボンをこう履いてみたいな、そういうシステムなんですけど、僕がその時たまたま入った台湾式のマッサージだったんですけども、そこは入ってから気づいたんですけど、足専用のマッサージ屋さんだったんですよ。で僕はでもいつもの感覚だったんで、下をズボン脱いで、で上もこう脱いだしたら、そのついてくれた若い、ね、台湾の女性がケケケケって笑うんですよ。何してるのっつって、ここ足専用、上脱いじゃダメダメみたいな感じで、ものすごいキラッキラキラッキラ笑ってくれるんですよ。でもずっとそこからあそうですかすいませんっつってやるんですけど、それがもうを引いてずっと笑ってるんですよ。だまあ正直悪い気はしないですね、ちょっと受けてるなと、これ今受けてると、でやってる最中に僕チラッとこうまた脱ぐそぶりしたら、違う違うっつってすっごい喜んでくるんですよ。で僕ももう拍車かかるようにやって、もう最終的にこうだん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 こう上がっていって、でパッてこう脱いだら、いやーってもう大笑いする、大爆笑やね。でバーンって上脱いで、いやーってなったら、シャッてカーテン開いて男の先生が入ってきて、僕の首ガーンって掴んで、お客さんうちそれ禁止って言って、僕が変なプレーを強要してると思った。なるほど、もうパンツ一丁になって女性が悲鳴上げるもんだから、なんかを強要させてんじゃん、パンツ一枚で廊下引きずり出された。うちのお母さんなんですけど、まあちょっとだんだんバンドエイジさんに似てたっていう話は前回、はい、というかもうほとんどバンドエイジさんなんですけど、ついこの間ですね、お姉の方からメールが来まして、うちのおかん恋愛しましたみたいな、週に1回デートしてますみたいな、でこれどうしたおかんみたいな、で1回電話したんですよ。でちょうどその電話した時は、実はこの滑らない話の傑作集みたいな感じで、うちのおかんが滑らんなーっていうシーンが依頼であったんですよ、実は。で滑らんなーっていうくだりやけど、ごめん頼むなっていうのは先にそっちの方だけ言うたんですよ。で実はちょっともうそれもほんま言ったらしたくないねんとかっておかんが急に言い出して、え、どうしたんおかんって、いや別にテレビに出るような服も持ってへんし、もういやや滑らんなーの一言も言われへん、いや滑らんなの一言は別にええやん、で服ももしあれやったら買うけど、それ服がないっていうのもおかしいやんか、自分裸で過ごしてないやろ、いや裸ほぼ裸やもう、いやほぼ裸とかっていうのおかしいやん、いやもう逆にほぼ裸としたら何年ぐらいほぼ裸やったん、もうほぼ15年ぐらい裸や、いやそんな人おらん、そんな捕まるもん、スーパーに買い物行ってるしほぼ裸でスーパー行ったら捕まるもん、もう嘘だけやめてや、冬服なんか一着も持ってへんしみたいなことをごっつなんか急に切れ出して、お金も仕送りももちろん毎月してるんです、で服もあかんかったら買うてるんです、病院も僕が出してるんですよ、なのに急になんかその時ばかりすごいお酒飲んでて切れて、冬服も全然持ってへんし夏しか持ってへんねんみたいな、夏服で15年間ずっと過ごしたんや、だから冬カサカサやしみたいなことでふざけ出したから、ちょっと息子としてちょっと一回切れとかなあかんと思って、お前マジでええ加減にしてくれってなって、お母さん今までずっと俺ええ感じで言ってたけど、ちょっとここはきつく言わせてもらうわ、お前が夏服だけで15年間とか息子に対してそんな嘘つくんやったら俺今後一切仕送りも何もせえへんからなみたいなことで強く言ったんですよ、うん、夏服以外何もない、うん、ええ加減なこと言うなよって言ったら、おかんがごめん夏服だけじゃない忍者の服も一着あるって言うから、ね、まあ
僕が以前帰った時に鎖片びらみたいななんか糸系のやつを着てた時に僕が忍者みたいな服着んなって言うたんですよ。でそれをまたバカにして、でそんなことを言ってたんですけど、みなりは完全に坂東エイジです。来ましたよ、正規ルートで、はい、僕のちょっとお母さんの話なんですけども、ちょっとこうおバカちゃんというか、とか留守電でも同窓会の招待状が来てるから送った方がいいかなっていう1件目の留守電が入ってて、で2件目にさっき留守電入れたから留守電聞いてねっていう留守電が入ってるんですよ、はいはいはい、ボイコッチャーみたいな。である日その実家に帰ってちょっと卒業アルバムを取りに帰ったんですよ、はいはい、で番組とかでちょっと子供の頃の写真とかを使うからって言って、じゃあ僕持っといた方がいいねって言って実家に行って卒業アルバムあるって言ったら出してきてくれたんですよ、うん、まあそれは小学校の卒業アルバムで、ただそのもうカバーあるじゃないですか、このケース入れ物の、うんうんうん、でそこにもうなんか井上さん090みたいなメモしちゃってるんですよね。もうその時点でちょっと嫌な感じじゃないですか。あ、そうやね、ちょっとね、何メモっちゃってんのっつって、それしかない時あると、あーやばいっていう時は卒業アルバムしかない時あるないでしょ、絶対アウトですと、はい、でもしょうがないな、もうなんだよと思って、でまあ卒業アルバムをバッて見せたら、うん、僕んとこ6年何組ですとバッてあって、でそこにこう矢印引いて、うん、これ拾んなりって書いてあるんですよ、うん、これでその矢印の先が俺じゃないんですよ、うん、誰とどっかでチェンジみたいな。普段もずっと一緒にいる後輩で山本っていうのがいるんですけど、こいつが新宿に飲みに行ったんですよ、うん、だから15人ぐらいの老若男、うん、女性いないですか、うん、老若男、いろんなジャンルのいろんな職種やろなっていう感じの、うん、例えばミュージシャン風の人がおったり、なんかサラリーマン風の人がおったり、うん、もうちょっとした白髪の人がおったりね、うん、そうかと思えばホストみたいな人とか、なんかもうダッポダポの帽子横にかぶったラッパーみたいな人がおったり、15人ぐらいで飲んでるんですよ。でこれ何やろなって、うん、何の集いなんてよくよく聞いてたら、うんうん、全員同性愛者なんですよ、のコンパなんですよ、おお、ね、コンパなので、それはもう男女がやるコンパと一緒の感じなんですって。芸能人で誰が好きとか、あ、まあ、そこはそうか、そうなんですよ、うん、まあ、ちょっと白髪交じりのおっちゃんはね、うん、私もう絶対堤真一ってもうおっちゃんですよ、おっちゃんですよ、もう絶対堤真一、もう堤さんならもう何言われてもいいっておっちゃんですよ、50ぐらいの、うん、ああそうなんや。次の人はホストっぽい、こうね、もう絶対ブッキー、もう妻夫木聡君、もう妻夫木聡君のためならもう何でもしちゃう言うて、え3人目のもう普通のサラリーマンの人は、うん、私もう千原ジュニア、おお、もう大好き、あの人もなんか私ああ見えて実は優しいと思うねんって言うてるんですって、うん、ほら迎えに座ってた人は、えじゃあジュニアのお兄ちゃんはって言ったら、うん、今まで全然黙ってたダッボダボの吹いたラッパーがバーッて立って、うん、お兄ちゃんはブーまあ東京の方に住まないんですよ、うん、っていうのも大阪が好きなんです。あ、そうか、まだこっち住んでないんや、はい、うん、やっぱどの辺が好きかっていうとやっぱり楽しいんですよ。そうですね、はい、例えば大阪のある地域行きますと、はい、まあ例えば焼肉言うて露店で売ってるんですよ、はい、でまあ串にこれぐらい刺さってて100円なんですよ、はい、ほんで安いな、おっちゃんこれ何の肉やって聞いても、はい、肉やとしか言わない。何の肉、牛かって言っても肉やっっでも多分そこに建物を建てたらあかんであろうところに、はい、勝手にこうなんかブルーのテントみたいに建てて、はい、鍋を何十個も積んで、はい、この鍋取ったやつ死刑に処すみたいな看板とかそういう場所あるじゃないですか。ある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 大阪にはね。そこのおっちゃんがたまに路上で商売してるんですけど、まあ公衆電話の受話器だけちぎって売ってたりとか、使い道の
靴片方だけ売ってたりとか、はい、あの街で配ってるポケットティッシュを20円で売ってたりとかするんですけど、一番びっくりしたんが、ほんまにあの10円玉を10円で売ってたんですよ。すごいな、まあ、自分が弱い話っていうかあれなんですけど、いつもね仕事で新大阪行ったらなんか少年っていうか結構大人ですけどなんか待ってるんですよ、サイン帳みたいなのがあって、それをだから僕を待ってるんじゃなしに誰でもそのね、新大阪駅からタクシー乗るとこの通りで待ってて、誰でもこう「すいませんサインしてください」って「あのファンなんです」とか、まあ、別にファンじゃないやろな思ってもこうやってあげるんですよ。で夏休みに僕新大阪行った時にそのとこに子供がおったんですよ、普通に小学生の男の子がおって、でその普通の大学ノートなんです、新品の。でサイン「おじちゃんサインください」っていうところ「ええよ」って開けた時に。すごいこれ普通のノートやんって、別に会話のね、だから普通のノートやんって言ったら「青年それデスノートやで」って言いよったんですよ、ね、そんなでも本物なわけないし、でも前に誰もサインしてへんから本物やった時は万が一そんなノリでしょどっか開ってとか、で子供の目をチラって見てもそのどっちにも取れる笑顔で言うてる感じの話に「それデスノートやで」みたいな感じで。俺を見てないんですよ、俺の手元をじっとこう見てる感じの子やから、ほんでなんか自分の中でそっちの方が大きくなってきて、これ本物やったらやばいなって嫁もできてあれやし、でもこれデスノートやったらいらんわサインしたれへんわっていうタイミングも一してるから、で今更デスノートやったらサインせえへんって言うたらなんか弱い、ロシア弱いビビリやって思われても嫌やから、サインは断られへんと思って今までないくらいサイン崩して書いたってもうホッシャンって分からんよ、こんなないくらいもめっちゃ崩してくれた万が一ってことは万が一がある、万が一ってことないで、いやでも読み取れる意味で、まあ大人げないなって思ったんですけどね。じゃちょうどそういうこう先輩の話が出たので、3月に西川きよし師匠と差しで対談するっていう番組やったんですよ、3月に西川きよし師匠と差しで対談するっていう番組やったんですよ、今でもちろんお仕事も何回もさせてもらったことありますけど、差しでがっつり話するのは初めてなんで、いろいろその当時の漫才ブームであるとか、やす師匠が謹慎になりはった時のこととかいろいろ話聞いて、で当時やっぱすごかったね、すごかったと、その笑いの取り方もとにかくもう劇場でも敵も残さずに笑いを全部かっさらって帰るぞっていうのをやってたんで、もう笑かして笑かして、これでも買うぐらい笑かして、お客さんも笑い疲れさせて返してたと。たまに仕事の関係で、普段は鳥野安清が前になって、鳥が桂三師匠、今の文師匠になった時とかは、もう15分の持ち時間も、桂三師に一つの笑いも残さへんぞって言って30分とか40分やり倒して、もうこれで笑い残ってへんやろって言うんで吐ける。ほんなら当時の三師匠が墓場まくし上げてうわー出てきてドガーみたいなんで、くっそーとかのもうやり合いやったって言うんですよ。めちゃくちゃ面白い話いろいろ聞いて。ほんで、清師匠曰く今も僕のここには安くんがいんねやと。で、本番出る前なんかは安くん、いいアイデアあったら今日も頼むでって言うてから出はるんですって。っていう面白い話いろいろ聞いた、その3日後に今度文枝師匠の落語会のゲストに俺呼ばれたんですよ。ほんで、清師匠とこの間も喋らせてもらってこうやったらしいですね。まあそうやなとかいう話をして、で打ち上げ行こうかってお酒も一緒に飲みに連れて行ってもらって、でいろいろ聞いてたら、いや僕は安さんと、同い年やったと。先輩やけど安さんと同い年で、でも結局僕は、安清の二人のあのパワーには勝たれへんかったっておっしゃるんですよ。こんな後輩の前で俺勝たれへんかったって素直にこう言いはんねや。それもまたすごいな、かっこええなぁ思って。ほんでまたその3日後に、清師匠から電話で言って、西川です。
ジュニア君、この間テレビありがとうございました。いや、師匠、これ何の電話ですか。いや、で、この間、三枝君の落語会にジュニア君が出て、僕らの話またしてくれたみたいで、それに行ってたお客さんが、すごい楽しかったっていう声を聞いたんで、お礼の電話をさせてもらいました。ほんまにありがとうって言われるんですよ。いや、師匠、ちょっとそんなわざわざこう電話後輩にこんなやめてくださいよ、言いながら、でも文枝師匠が、やっぱり僕は八月夫の二人には語れんかったって言うてありましたよ。めっそうもございません。僕は本当にあの桂三枝という男は見上げたもんやと、ずっと一人で笑いを突き詰めて、ほんまに素晴らしい男で、僕は一回も勝ったなんて思ったことないです。あ、そうですか。お互いこう認め合って、いい会社入ったなーっていうのがね、後輩として。ほんで文枝師匠と安井師匠同い年だったんですね。そうなんです。だから安井君もお酒飲んでなかったら今頃現役バリバリで、安井君の生年月日は1944年3月18日。あ、今日安井君の誕生日です。安井君おめでとう俺電話越しでめっちゃでかい声で、安井君おめでとう言われたんですよ。多分ですけど、ここにやつ師匠いる。あ、今日誕生日や、やつし君おめでとう。なるほど、なるほど、なるほど、つらい話やな。ええ焼き上がりになったよね、あの人はね、師匠ね。話になっちゃうかもしれないですけども思うよ、もうほんと3ヶ月前ぐらいですけど、うどん屋、恵比寿にあるうどん屋で飯食ってまして、でそれ4人掛けをこう2人で食べてたんですね、で後ろにも席あるんですけど、こうやって普通にうどん食ってたら、後ろからドーン、叫んじゃうねやるやってな。でパッて見たら、なんか、まあ、おばちゃんおじちゃんで、なんかちょっと色っぽいおばちゃんと、なんかその多分お客さんなのかわかんないですけど、そういうサラリーマンのおじさんで、でおじさんが立ち上がって、ねえらめぶっくらじゃんねえらブスこのやらみたいな感じで切れてるんですよ。と思って、でそれでそのまま切れたまま僕らの横を通ってトイレに入ってたんですね。でいや、やべえ、すげえ切れてんなと思って、でどうなんだろうと思って、帰ってくるトイレのところをちょっとこうチラチラ見てたんですよ。そしたらちょっとこうフレームインっていうか、こうトイレ壁があって、そっから出てくる感じなんですね。その時になんかおじさんがこうなんか急にこんな踊ってんですよ。ふえと思ってさっきのなら って帰ってたけど、まあどうしようって。そしたらそれを見ておばちゃんが、もういいや、そんなバカなことやったらこっち来なさいよなんつって、なんか仲直りしてるんですよ。これきっかけでどういうことなんだろうなと思って、でまた変な人たちなんだと思って、またうどん食ってたら、またバーンって後ろから聞いて、ああ頭来たっつって、またおじさんが立って、ああもう帰るっつって、もうほんとここにあった荷物取ってバーンって出てったんですよ。あ、これマジで切れたなと思って、これはマジだなと思って、でもまあなんか違うし大丈夫かなと思って、でその店ガラス張りになってるんですね。店の道も見えるんですよ。でどうなったのかなと思ったら、横の店ぐらいからですよね、なんかこう踊って飛び出てきて、何なんだよ。それを道で踊ってんですよ。でそのままそれ入ってきて、そのおばちゃんも、まあもうしょうがない、座りなさいよ。カスは、はい、私妹がいまして、妹、はい、まあ、結婚して子供がいるんですけど、まあ、4歳の、まあ言ったら姪っ子がいまして、まあ、その姪っ子のことを私すごく可愛がってるんですね。で、まあ海外ロケ行ったりしたら、まあ必ず土産買ってきて渡しますし、なんか私がその大きい仕事の時とかは、なんか動画を撮って、姪っ子の妹が、なんかね、トシ君って呼ばれてるんですけど、トシ君頑張ってみたいな動画を送ってきてくれたりするぐらいな感じなんですよ。で、それ見て、まあ結構な割合で泣いちゃうんですね。姪っ子のことに関してはあんま普段泣いたりしないんですけど、まあ泣いちゃうんですよ。で、まあその姪っ子が、まあ幼稚園通ってるんですけど、その幼稚園でなんか授業参観みたいなのがあると。で聞いたんで、たまたまスケジュール的に行けたんですね。でそれがまあ午前中だったんで、前の日の夜に実家に帰って、まあ、行こうと思って、で、まあ、帰ったんですよ。で、まあ、実家に帰ってもまあ夜やることないんで、地元の友達に連絡して、まあ、飲みに行ったんですね。で、まあ、盛り上がっちゃって、まあ、地元の、キャバクラに行きまして、で入ったら、その当時、まあ、1年ぐらい前なんですけど、ワールドカップの時期で、はあ、なんかそのワールドカップ応援キャンペーンみたいな店全体やってて、女の子全員日本代表のユニフォーム着てたんですよ、青い。
で席着いたらユニフォーム着た子が来て、あのどうも香川ですとか、うん、岡崎ですみたいな、うん、その日はみんなその日本代表のメンバーの名前でやってるんですよ、うん、で、あそうなんだみたいな話して、これ何自分の好きな選手来たりしてんのって聞いたら、いや一応意味がありまして、うん、そのそれぞれ渡されたユニフォームの、例えばホンダっていうユニフォーム着た子はその店のナンバーワンだと、うん、で店長がその日はザッケロニと呼ばれてて、なんかまあ設定があるんですよ。でキーパーの川島選手のユニフォーム着てる子はアフターに絶対行かないと、その守りが硬いみたいな、なんとなくそういう意味合いがあるお店、あそうな面白いねみたいなこと言ってて、そしたらそのうち女の子変わりまして、あの大久保ですって言って、うん、大久保選手のあのユニフォーム着た子がついたんですよ、うん、で理由なんで大久保なのって聞いたら、その店で一番最年長だと言うんです、うん、あなるほどねって、まあ、盛り上がりまして、でなんか照明変わってなんか音楽がオレオレオレみたいななって、うん、聞いたら PK タイムがあるみたいな、うん、なイベントみたいなで聞いたら、PK のポッキーキスゲーム、でなんかそんなんがあって、まあ人で盛り上がりまして楽しくて3回ぐらい延長しちゃったんですね。でベルベルになって帰って、で次の日そのめいっ子の授業参観があるって、まあ行ったんですよ。そしたらめいっ子が授業受けてるのをこう後ろで見てるんですけど、家にいる実家にいるめいっ子しか見たことないんで、なんかその授業を受けてるめいっ子見ててなんかもう感動しちゃって、ちゃんとやってると思って、もう結構序盤から泣いてちゃったんですね。で一応そのマスクとあのメガネとかしてたんで、まあ泣いてる姿は周りにはバレてない、うん、でも春姿っていうこともなんかバレてない状態で泣いてて、でそのメイクは授業を受けててチラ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 この手をこうやって見るんですよ、うん、メイクが手にシールが貼ってあるんですね、うん、でそのシールをなんで見てんだろうと妹に聞いたの、あのシールなんだと、うん、したら先生から前の日にね、親御さんとか来ますけどちゃんと授業を受けなきゃいけませんよと言われていたと、でそれを忘れないためにシールを手の甲に貼ってあるんだと、うん、だからそれをこう見ながらこっちも気になるけど親も気になるけど頑張って授業を受けてたわけです、うん、めいっ子が、うん、でもうそれも聞いてもう号泣ですよ、うん、もうギリギリ声が出ないぐらいな感じでって言いながらまあ見てて、うん、で結構時間が迫ってきまして、うん、仕事だったんで途中で抜けたんですね、うん、でまあ校門まで歩いた時にまあまあまあ途中だけど残念だけど来てよかったなとか思いながら校門向かってたらその子供を連れたお母さんがバーッと春日のとこ来まして、ちょっとすいませんがうちの子と写真を撮ってくださいと言うんですよ、うん、まあありがたい話ですけど、うん、ただもう泣いちゃってるんで、うん、なちょ顔を見せるのちょっと嫌だったんですよね、うん、だからちょっと今日はすいませんみたいなちょっと断る感じの雰囲気を出してたらそのお母さんが私の耳元で大久保ですっつって昨日のキャバ嬢が最年長の大久保義人ですってああ大久保さんもうぐちゃぐちゃですけど一応まあ大久保さん抱いて写真撮ったっていう話です。びっくりしました。できた話やな。次の日同じ幼稚園だったと。いやいやいや、すごい。すごい話や。人もあるんですね。僕はとんでもないところでとんでもない結末ということもあるんですが、はい、入った時は、はい、騒がれて入った。はい、プロ野球からプロ野球界、はい、球界入って、はい、だけど1メートル66センチで66キロ、うん、今とちょうど一緒ぐらいなんですよ、身長体重。それで周り見たらこう通用するとは思えないじゃないですか、大きいですもんね。それでもう1年目からこれは無理ちゃうかなと思ったけども、まあ走ったり一生懸命練習してたんですけども敗戦処理ばっかりなんですよ、うん、だからオールスターまでもう勝敗もつかないというか、うん、ただ下がれて入ったからベンチにだけ入ってるという、うんうん、でずっとおったんですけども、オールスター過ぎたら1人減り2人減りたらみんな自由契約で解雇されていました。それで僕もそろそろかなと思ってる時にバッティングピッチャーで行ってた時にキャッチャーの吉田さんという方が、ね、ものすごいオールスターもよく出る素晴らしい方が、はい、運の悪い方で、というのは長嶋茂雄さんというのは皆さん方は覚えてないと思いますけども、打つのがね一タイミング遅れるんですよ。普通の打者だったら投げたらカーンと打つじゃないですか。ところがあの方一瞬溜めてカーンと打つもんですから、この吉田さんというのはいいキャッチャーなもんですから前へ出て取ってくれるんですよ。だからピッチャーとしてはものすごく早く取ってくれたんで早いという錯覚するんですよ。そんなもんだから吉田さんがこうパッ
と出たら長嶋さんがちょっと遅れて振ったら後頭部を思いっきりカーンと殴ったんです。それでそのまんま伏せて救急車が来て病院へ入院して、それであやらなんか出てこないなと思ったら1ヶ月のうちぐらいに出てきた時、僕はバッティングピッチャーだったんですよ。そしたら吉田さんがランニングして初めて打席へ入って打とうとしたら1球目僕がこめかみにデッドボールあったんですよ。何してんすか、何してんすか、最悪っす。これまたそのまんま救急車だったんですよ。この人は笑いごっちゃね、もう俺も笑いごっちゃないですけどね。ドキドキして、これでその後敗戦処理ぐらいでは出てたんですが、まあまた2週間ぐらいで出てきて、まあやってシーズンは終わった時にもう僕はこれは多分もうクビだろうなと思ったんですよ。自分のチームのねキャッチャーにデッドボールを当てるわ、敗戦処理でも大したことないわっつんで、もうそれで背も小さいし体重もねないしからっつって、もうよしもうどっちみちクビだと思って、それでシーズンオフこうボーっとしとったら、あのちょっと飲み屋に行ってたら隣の紳士のこと、あ、坂東さんじゃないですかって言うから、そうですって。これで何だったらこの人、あ、バンさんあれですね、シーズンオフは何してるんですか、いやすることないですから、もう僕もそろそろって言っとったら、ほんならちょっといっぺんうちの事務所いらっしゃいよって言うから、これで聞いて住所聞いて行ったら、台東って分かります、あの遊戯機とか作ってた、ゲームの、はい、でそのそこがね、あのジュークボックスを、はい、ジュークボックス、を売ってたんですよ。当時今のカラオケみたいなもんですわ。各旅館に行ったらもう100円玉入れたりしたら3曲ぐらい聴けるという、聴けるっていう。そしたらバンドさん、これ知ってる人に売ってこんかと、喫茶店やいろんなとこへっておっしゃってくれたんで、あ、もう首身にもなるし、そんならまあこれアルバイトでちょっと覚えようかと思って、それからその当時は輸入品でした、全部、はい、新品じゃなかった、ラッカーで綺麗に掃除してね、それでまあ口はまあまあだったんで、これで売りに行くんですよ、喫茶店で2つほどポッと売りなんで、当時ね70万から80万してた、あれ1台が、そしてマージンが大きな声で言えんけど10万ぐらいある、当時高校出て7、8000円ですわ、初任給が、僕が騒がれて入って手取りの10万です、そんな時にそのジュークボックス1台で10万ぐらいですよ、そら力入れるやん俺は、いつ首がってもいけると思うし、ほいでまたちょっと頭まあまあ小賢しい頭してるから、ほいでずっと売りに喫茶店よりも、その当時はあの新婚旅行は白浜屋とか別府とか熱海の、新婚旅行に行くと、ほんならそこの旅館へ行きゃええっちゅうんで、南紀の方へ、紀州の方へ、名古屋からずっと関西本線乗って売りに行くんですよ、あの長島屋とかいろんな旅館へ、これが売れて売れて1回行っただけで7台売れたんです。ここはうまいでしょうね、もう発注7台ですよ、ほらもうこれだったら次から次は下呂温泉やみんな行こうと思って意気込んどったら、また呼び出しがあって、台東から、台東さんちょっと来てくれ、どうした、えらいクレームなんだと、あんたが売ったところの旅館から全部、いやそんなん言ったって俺知らんやんね、それは機械が悪いんじゃないですか、そうところが売った場所が悪い、全部海辺だった、そしたらその当時そのジュークボックスはドイツ製なんですよ、だから潮風に弱いんですよ、ほんな俺売ったん全部浜辺ばっかりやん、これ潮風で全部止まるんですよ、音が回らない、レコードが、それで坂東さんすいませんけど、あの保証してもらいたい、何を言うてんねんやっちゅう、あの台東の思い出ですわ、だから大体ろくなことがないんですよ、僕ね、風がろくなことしやがれ、ケツの花も風で飛んできたね、全部風です、全部風やねえ、情けない、だからもう素人の商売はあかんですね、坂東さん悪ないですもんね、別にそれは知らんの。